というわけで中継の峰島です。今日もねリンゴちゃんがやってきてくれました。リンゴちゃんアップですね。どうですかリンゴちゃん、もう2月にもなりましてね、この間は春一番も吹きました。そしてこれからどんどん春がやってきますね。春といったらねどうですかね、まああったかくてねいい感じだと思うんですけどね、まあこれからね夏もやってくるんでね、いろいろ大変な季節ですけれどもね。でどうでしょうリンゴちゃん、花粉症にはならないように注意してくださいね。あなたじゃないわよそうなんです、もう花粉がね飛んでるんですよね。花粉の季節ですね、じゃあリンゴちゃん、ご家族の方に今カットされている心境を一言でお願いします。体がちょっとずつ軽くなってくるのだから、もっといっぱいおやつ食べるよまあそうなんですよね、おやついっぱい食べた方がいいですよね。犬も人間もそうですけどね、明日は何が起きるかわからない、食べたい時に食べたいものを食べましょう。以上リンゴちゃんでした。さようなら。